路线决定的，坏的路线决定的，对对对对。当Thank you.
僕らが今、そうです、そうです、そうです。あと、まあ、こう一応事前に、この遺伝子がどういうふうな組み合わせで入ってるかっていうのが、調べてあって、これを掛け合わせると、次の子供がどんな姿で出てきてくるかっていうのを事前にある程度分かって、結構研究で使うので、それに自分で調べておいて買ってるやつ。で、それで分けて買ってるシステムですね。そうです。僕ら金魚すくいやってるんですね。はい。その、あんまり意識しないじゃないですか。はい。金魚すくい。はい。はい。この、両国ブラが見る、はい、今見た子たちは、はい。学術名的には何ですか、まあ、学術名で、いわゆるその金魚、カラスウソウラタスっていう名前の学術名でこう、取られてるのは、もう金魚は、金魚もみんなも、種類としても同じなんですか。そうなんです。まあ、見た目めちゃくちゃ違うけれども、同じなんです。そう簡単に捕まってしまう。よくもない。簡単に捕まってしまうこれが。こんなん自然に出た瞬間にありとあらゆる生き物の狙い撃ちされて、また仲間に食べられる。はい。だけど人間がものすごく感情なんで今残っている。そういうこと。この子たちの感情も。じゃあまあこれもこれオランダですね。オランダ、オランダのオランダ人だから。そこまではいつまで最初から。最初から違う感じ。出てきた時なのか、あの時が違うなのかは、
そんなに不良状態もね、これはやばい、めっちゃやばいけど、これはちょっとね、あんまりの色を見てたら、あ、これはちょっと今日なんかしてやらんとあかんなって思うんで、もう見たらでもまあよく起きるっていうか、あのさっきの脇みたいにもうね、なんかバンバン泳ぎ回って人が来た瞬間にシャッと下がっていってとかじゃないんですよね。なんか飼ってると、あ、この子やばいなとかっていうのは分かるんですけど、もともとがもうこんな泳ぎ方なんで、結構目を光らせておかないと弱い系統はあっさりそのお亡くなりになるんで、気を使ってあげないといけないと、ね、はい、さっきさらっとおっしゃったけど、ね、はい、背びれないじゃないですか。背びれないです。背びれないって、はい、魚でそんなことありますか？あんまりないです。あるにはあるんですけど、ほとんどないですね。ほとんどこれの背びれの消え方は非常に異常な感じです。はい、異常な感じです。骨ごとなくなってるんで。はい、そうです。あの骨ごとなくなってる、ちっちゃくなってるとかじゃなくて、ちっちゃくて見えなくなってるっていうような、その分野に行くと、はい、
すごいね、止まったね、あのちっちゃい水筒。収めて、ま、めっちゃくつろいでましたんですよみたいな感じの YouTube で、はい、かなり大事でて、これ多分その科学者系のところに取材されてて、どんな感じのリアクションしますみんなさんはって感じですけど、だからね、あのやっぱ言うてましたけど、科学系とか医学系のインタビューって、はい、まあ慣れてる人もいるんですけど、基本的にやっぱ一般の人には難しい話し方とか単語が出てきやすいから、はい、それこう、はい、そう、どうやって基本像が、はい、そこなんです。それで、で出てきた最終的なものを見た時のみんなのリアクションが、はい、リアクションが、いやちょっとそれと違うねっていう風になるのをみんなね、やっぱね微妙な気持ちでねやるんです。でそのプロセスがわからないから、はい、科学者は自分たちのやってることがすごく複雑で、なんかすごいことやってるって勘違いしてるやからもいるわけですけどもテレビはテレビでめっちゃプロセスあるじゃないですか。もう分業ですよね。それ分からないから、なんかちゃうねんってこう出てきたもんみたいになっちゃうわけですよね。でそれじゃあ自分で YouTube とかで自分で演者やって撮影してエディティングやってみて、あれ俺これが言いたかったもん、これ言えてない、なるやろ、なるんやっていうのはね、なんか多分科学者サイドも学ばないと全くコミュニケーションが先へ進まないんじゃないのかなっていうのがね、自分でね YouTube 作っててね猛烈に思った。でも割とその共同作業っていう感覚で、はい、いけて、太田さんのことじゃないですか、うん、あのこの2人の共同作業で一番分かりやすくて間違ってない表現を探しましょうっていうのを、共同作業してくれる先生やったらやりやすいんですけど、たまにもうその感覚全くない先生とか違うんだみたいになっちゃうと、ね、いや厳密に言うとそうではなくて、それは厳密に言うとは分かってるんですよ、はい、みたいな、はい、そうで、だからこれも結局その表現方法がどこまで発達していくかっていろいろあるじゃないですか。その映像とかって携わってつったら、あこの撮り方がとかこういうのがとかっていろいろあるじゃないですか。それをこう科学者の側で考えるか考えないかっていうね。でこの、まあ、間違ってるけども後で修正できる仕掛けにするのか、まあ、間違いは間違いだけどもなんか下に字幕が出てくるのか、なんかそういうので修正してうまくやっていくのか、まあなんかそこら辺のコミュニケーションの仕方をあんまり誰も学ぼうとしなくて、これはね、でも仕方がないことだと思ってて、結局お医者さん、お医者さんは多分ね、あのまたタイプに違うんですよ、はい、普段往診とかで患者さんと接する機会が多い先生のパターンと、その研究専門のパターンでまた全然違うんですけど、はい、あの研究専門でやってる人たちって普段発表する場が同じ研究者の人たちとか持ってるベースの知識とかがある程度分かってる基礎がある前提で喋れるんですけど、本当にドラマやテレビの媒体になってくると、本当にその辺の全く今までそのジャンルをかじったこともない人が見た時に、それでもあなるほどね、なんとなく分かったわぐらいの感じにしないと、偉い、そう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 、だから多分話してる方からしたら、えそんな基本のキーでええのみたいなこと、そうそうで、で難しいことをやろうとするといきなり NHK スペシャル生命なんちゃらのってなって、でできない映像、普通にカメラで収められないものを無理くり CG で表現しようとして、で監修誰だよってやるけども、そこまでできたらいいですけど、僕も、うん、全然順番にかかえないたまたま言うのそれだけ魚掘り込んでからセッティングとかの方がいいかもしれないんで、はい。
それカメラのあれをつけてみて、正面の位置って変わる。こういうのでやるのもまああんまりない話なんで、いや、じゃあ脇人じゃないからちょっとやってみましょう。最後にしましょう。あ、そうか、動くもんね。絶対飛び出します。飛び出します。絶対飛び出します。映れますね。じゃあ、とかかって見ることはならないと思うんだけど。スリーの関係で、上の方とか下の方とか。水持ってきてくれちゃってるんですか。大丈夫、チカチカしてますよ、電圧はここはあんまり安定しなかったりするんで、で、どうしてもっていうか、まあ、普通に LED のこっちを使うと多少マシかなっていうのはあるんですけど、どれが、どの照明がなってるんですか、これでかいやつ、そのでかいやつがですね、この、多分これ消したら、それ一回消してもらっていいですか。消してみましょう。で、こっちが消して、その下をつけたら、下をつけたらまた状況変わります。あ、一回それで、ほんで、こ一応ね、あ、ちょっと待って、この2人そうね、あ、そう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 、はい、早くあの CC ある。はい、ありますよ。こっちにあった。さすがです。すいません。何でもあります。この LED も一応あったりするんで。あ、ほんまや、はい、バッテリーがあったらいいね。そうです、それは、はい、それで、押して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 、ペン持ってますか？そのあのレンズを含むやつ。你要说哪边？你要光源要从哪边来？ここ三三五。机子加座椅的从上面掉下来。那次就是把它拔掉。那个拔掉的话会比较麻烦。啊，对对对对对对。这要小心，这是要小心。下面有一个。適当に趣味でやってるみたいな。趣味で聞こえてます。違いは、いや、で、その永遠に時間かけれるんですよ。ああね。うん。はい。だけど、やっぱりプロでやられる方
まあ、また来週ってわけにいかないじゃないですか。だからやっぱそこはね。じゃあちょっと試しに、これでかすぎってなったら、彼女ちっちゃいやつとか使ってますね。哦，你有下麻醉吗？哦哦哦，啊，可以。下麻醉，麻醉药不要去看看。可以吗？试试看。死亡診断手が黒やったら黒だったら青やったら、はい、仕事を端っこに出て、あの端っこから時間が経つともう向こう側に行こうとするんで、そこにこう自然に向こうに行く様子を狙っていただいて、でそっち側でまたボーッとしてるとこっちやってくるんで、方向転換するところを狙うっていう。してる感じ でそうすると何だろう、その影が落ちなかったりとかしたりして、上の1つも2つ多いなと思ったら1つ消しても、あ、1個消してもらっていいかなとは思うんですけど、これとこれが、まあ、で僕らこんな感じに近いですから、でも黒すぎるっていうのもあるんですよね。まあ行かないで、かしししファンプシーファンだから、うん、なんか、なんか、わかんないです、その、ドキュメンタリーっぽい元気な金魚なのか、うん、シネマティック風金魚の雰囲気があるのか、そこ、シネマティックになるのがいいのか、ドキュメンタリーっぽく撮るのがいいのか、僕はちょっとそれは、そのディレクションされてる吉田さんが。うん、シネマティックなのか、ドキュメンタリー風なのか。シネマティックドキュメンタリーって何だったの？まだ。ドキュメンタリー配信シネマティック配信。ジルペン。ジルペン。そうそう、なんかこう定期的に方向を変えるんで、こういう。FS ないですね。ああそんな感じで、ああそれはあれですね。すっごいクローズアップして、そっか、マクロ100の、そっか100の、うわ、なんかの、一杯がマクロレンズ、マクロレンズ、それかいま、大物だな、もう小判大一点的吧、可以、但太大的话就没有办法，小判啊，NHK の番組ちゃうから。NHK の番組薄NHK がすごい、 NHK の番組でこれやったらちょっと怒られるかも
さらにでっかい水槽、もっとでっかい水槽でやらな、はあ、じゃあ水槽でっかいのが必要であれば、あ、置けるんで、あっちの自然光で撮るんであれば、じゃあセットしましょうか。はい、あの白い背景で、でかいやつをセットします。はい、じゃあな、あばん、あのでかいやつで、じゃあその魚ちっちゃくするか、その水槽でかくするかとか、まあ、これ正直大きさ分かれてるんだよね。はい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 、そうなんですよ。僕らその近くに差しとかメジャーを入れて何センチってやるけど、こういうんだとね、これは色はこれに正しいこれちょっと赤に映ってるんでしょうね、これ。だから僕らの撮ってる色が正しいと思うね。まあ、なかなか色の表現って正直、はい、で何が良くないかというと、この多分それは計算機が計算して、このこれを透過している光を計算してその色になってるんですよね。これガラスがちょっとね、緑っぽいはずなんですよ。水&緑&ここら辺の青とかの関係で、それを計算した結果この色になる。ああ、偉いぞ。で、まあ、なんか、後ろの黒の部分見るとやっぱこのぐらいやな。で、ここら辺とか赤っぽい感じですよね。これぐらいやな。なんか、印象として僕はちょっと赤っぽく見える。結果ここが白くないといけないわけです。で結果通ってるから多少白。これまあまあ。そうね。こんなもんだ。こんなもんだよ。あのなんかね、青くい取っちゃうような自分はそういう傾向があるんで。出てる。あ、出てると思う。今でかい水槽をあっちに準備してくれてるんで。こっちで取る。こっちでじゃあ、一通り行ってみましょうか。はい。はい、じゃあ一通り次の方次の方で一通りやってみて、僕もパラレルで準備してるんで、はい、ちょっとやってみて、じゃあ一応やってみようかっていうので、最後にその編集された時にやっぱり A 方使うこっちじゃないっていうので、どっちも使う可能性あります。あ、うん、用途によって何回か多分この綺麗な時に使うと思う。はい、で、もう絶対にあの和金は最後でないと、はい、もうえらいことになるんで、ランチュー行きましょう。じゃあランチュー本とか入ってたら、まあ、シッツの取ったりしますんで、ねえ、よかった。そうなんですよ。だから、ま、回り込んだりとかするんでね、って。ただね、ちょっと持ったら上がるでしょうと取られてる。これ気づか、あのね、シリコンですね。ああ、取れる、取れるな。取れはしますで、シリコン。なんかちょっと含まれます。入りますね。嫁は抜くシリコンサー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 ってやるボンシリ。はい。これ何でこっちに比べていいかというと、魚のコンディションはかなりいいです。あ、こっちの。あの、広いし、水に対して何だろう、溶存酸素が多いから平常運転でいて、向こうだとちょっとなんか酸素少ない、息苦しいみたいな素振りを見せるけど、こっち側の方が。まあ自由な感じ。ちょっと上がった。もうちょっと上がった。もうちょっと上がった。